飯田市南信濃の工事事務所でトンネル工事の説明を聞く親子たち。おととい飯田市が開いた青崩峠トンネルの見学会です。青崩峠トンネルは険しい地形と脆弱な地質の場所を抜ける難工事で、計画浮上から40年が経った去年5月に貫通しました。説明を聞いた後、19組の親子は入り口から 2.8 キロの県境まで入りました。この辺が静岡県と長野県の県境になります。正確かどうかというと、ちょうどないですか。貫通するとこうやって風が。地表からの深さは最大600メートル以上あり、通常の3倍のコンクリートなどで強度を高めています。トンネルとか歩いたことないから初めて歩いて面白かった。ちょっと寒いですけど、いい経験になりました。開通時期は未定ですが、完成すれば山越えで30分以上かかった飯田市南信濃と浜松市三作保町は6分ほどで結ばれます。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録お願いします。